はい、さあ、今日はですね、こちらですね。ワイルドってなってますから、イケスじゃなくて、ファームレイズじゃないやつですね。ファームレイズじゃない。育てられた魚じゃない。ちょっと待ってください。もっと日本語なんやったっけ。あ、きさみようだね。ね。ハマチとか、そういう感じの魚じゃないっていうやつですね。出てこないな。あーやらな。チャンスが出なっていうやつですね。これはコッドっていう魚ですね。多分タイの親戚だと思うんですけど、これでプライスがですね、11ドル、まあ12ドルぐらいですかね。まあ1200円ぐらいのものですね、この大きさでね。で、ちょっとこれをこれからクックしたいと思います。その前にね、ガーリックですね。これもコストコで買ってきたやつで、この魚もコストコで買ってきました。白身の魚ですね。ちょっとバターを引いてありますね、こういう感じで。で、まあね、好みによってなんですけど、自分はちょっとガーリックを多めに入れて、おっとっとっと、あ、結構でかいしね。でっけえな。でっかいさだけどな。まあ適当に、まあこういう感じで、ちょっと切る。あまりにもでかいと入らないんで。こっちで切ってもいいか。わあ、ちょっとね、切り方もちょっとあれなんですけど、雑なんですけど。まあね。こっちで切っていいな。秋さんよだね、これも切りましょうか。まあこんな感じで、大きさはこんな感じですかね。いきますね。爪をファーしてな。Need to get checked out。テスト OK はない。ちょっと超フレッシュとは言えないような気がしますね。魚の匂いがちょっとしてる、ね、ちょっとね、ペーパータオルで水分を吸い取ります、ね、あ、メレケンコとかね、やって、メレケンコっていうか、それもいいか。吸い取りますね。で、まあ単純に塩コショウでいきますね。クリスチャン、you do care about the flowers? I don't care. You don't care about the flower? Yeah, you、no? can use it or don't use it. I don't mind. You don't mind? Okay. Just the butter. Just butter. You don't like it. You can just give me.I'll cook it on mine. Oh, yeah. That way it's just oiled. Okay. That's all. I don't want to do much. Just like that. Uh-huh. No salt, nothing. Perfect. クリスチャンの車が止まってて、で、まあ一緒に午後からご飯を食べた後に魚釣りをしようということで、あとそれからルーベンという仲間と
また昨日のロバートっていうなので、魚釣りを午後からしようっていうことなんですけど、その前に腹ごしらえをしてっていうやつですね。よいしょ。でこれでバター炒めです。便利ですね、この前ね。あれ、蓋はどこに。I use this. What is it? Old Bay seasoning. Seasoning? Yeah. Is it good? Yeah, it's really good. Yeah? I use it all the time. You could use a lot. Oh, this is a kind of a hot pepper? No? No, it's not very hot. Thank you. Mm-hmm. これを使ってるそうですね。It's not very hot. It's what's used for? Chicken, yeah, fish? Fish and chicken. Fish and chicken. Everything? Yeah. I see. I just use it for fish because I have something else for chicken. I see. But I put a lot on like this. Let me show. Christian はこういう感じでなんかやろうそうですね。たくさんこう。チキンとか。How about for beef? No? No.Chicken and fish. 彼もうまい。これ彼はね、エクスチェンジでタコを作ってくれるそうです。なんかこういう感じでいいですよね。今ね、昨日と同じような海に来てるんですけど、太陽もね、こんな感じで、雲がね、ほんわかしていていい感じですね。まあすぐそこは海になってますね、こういう感じで。まあどういう味になるか楽しみですね。あとはそうですね、これまあハラピニオンって言って、まあね、最近は日本でもね、多分あると思うんですけど、こういう感じですね、ハラピニオン。唐辛子の親戚みたいなやつだと思いますね。それがちょっとでかくなったやつですかね。それをこうスライスして、まあ大体ね、簡単に輪切りにしますね、シンプルに。暑いな、太陽の日差しが。よいしょ、ね、こんな感じで輪切りにして、しょっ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 。 Yeah, almost. Okay. Yeah. How about yours? A little more? 5 minutes. 5 minutes? Yeah. Mine also, maybe 5 minutes. So you're making taco? Yes. Not ika. Yes, cod taco. Taco. Yes. Okay. You can come see. Okay. Right now? Yeah. Yeah, let me go. Let me go. Let me go. Yes, of course. Yeah, Christian taco. おお、こういう感じですね。Exchange food is very nice, huh, Christian? Yeah. Why not, huh? Yeah. Put it together, we get a taco. Yeah. まあこういう感じだな。Exchange でこう食べ物を交換したりとか、まあ一つの楽しみですね。お魚がね、こんな感じになってきましたね。ね。
美味しそうですね。映ってますかね。今日はガーリックバター醤油っていうやつですね。まあクリスチャンがね、ちょっとあのバターがちょっとあんまりよろしくないっていうことで、彼にはあのちょっとリファレントでコックしているっていう形ですね。面白いですね、こういうこういうやつもな。でちょっとひっくり返して、ああいい感じになってきましたね。よいしょ、このショット。今度はね、あのタイの親戚だと思いますね。醤油ですね。まあ適当に入れすぎたらね、ちょっとあれ。で2日前ぐらいですかね、剥いた梨なんですけど、ジップラックに入れて、まあちょっとね、色がちょっとだけ黄色っぽくなってきてますね。ちょっと味見してみて、うん、2日前ですかね、おとついだと思いますね、確か。まあ悪くないですね、それでもね。ガーリックバター醤油のコットですね、タイの仲間だと思います。いただきます。ちっちゃいだね、これ。まあ、いけますね。なかなか。ということで、味へまた野菜ぴょっ。